光明湖、中国の行進曲です。二胡が人の声に似た音色であるという特徴を生かし演奏されます。光明湖は二胡は物悲しい曲しか演奏できないというそれまでの常識を覆しました。明るい明日に向かって行進する、希望を持って行進する、行進曲は心ウキウキ元気になります。曲のテンポが速くなったり少しゆっくりになったり、元気の出る楽曲です。